後がないようですね。やっぱりエルウィンは強いわね。でも負けらそうです。帝国にアルハザードとラングリッサーが揃うことは絶対。ラングリッサーの力は信頼のために使わねばなりません。争いは本意ではありませんが、ラングリッサーを争いを起こす道具として使わせるわけにはいきません。最後まで望みは捨てずに全力を尽くしましょう。でもエルウィン、あなたと戦わなければな。戦争を憎む気持ちは同じなのに、どうして私たちが戦い合わな。でも闇の力が世界を覆うかもしれないような危機を見過ごすわけにはいかないわ。ここを通せばエルウィンたちはテートへついてしまう。もう後はないわ。行くわよ。てかラングリッサーは持っていかせないわ。これで終わりよ。行くぞ。
の目に焼き付けな。者たちを癒やすたまえ。陶器の渦巻き起こる。ついてこれるか。姫の邪魔はさせん。